今からちょっと標本の作業を始めます。とりあえず標本作業中はあんまり集中して喋ることがないと思うので、音楽かけようか。音楽かけます。その電気を、どこら辺に設置しようか。ここら辺にライトを設置します。ちょっと前にやるか。今回やるのは、クロナガオサムシですね。クロナガオサムシの標本を、添削していこうかなっていうふうに思います。ちょっと曲を聴きます。ちょっとこれグリムノーツのなんだっけな、旅人ワルツを踊るだけな。ってことで、できんな。大丈夫かな。なんか著作権がどうか知らないですけど、多分大丈夫だと思うんですよね。一応なんだっけな、1時間耐久のやつをかけときます。そんなに長くはならないと思います。多分10分はなると思いますけどね。ってことで、標本の作業を始めていきます。先ほど言った通り、このサムシの名前は、クロナガオサムシですね。クロナガオサムシの標本を、じゃあ今から作っていきたいと思います。このサビサビのやつで、これはまあ自分でパッキングしたものなんで、取ったのはジークだけどね。これからもまだまだ作業はしなきゃいけないんで、ちょっと今回動画を撮るのはこの1匹だけですけど、自分の転速は普通の人とちょっと違うので、あんまり参考にはならないです。この個体になります。ゲニタリアが出るので、こびき出てるので、オスですね。撮影してる端末がタブレットなんで、うまく撮れないとこはちょっとご了承ください。どうしようかな。変にライトが。この辺り設置したいけど、なかなか難しいんですよね。位置っていうか。よいしょ。大丈夫かな、これ。不安定だな。よし、まあいいか。ってことで、とりあえず始めますね。もうやりづらい。おお、危ねえ、いって。指に針が刺さった。これはちなみに今年採集した個体ですよ。確かね、ピットホールトラップに落ちました。PT ですね。うまくなんねえな。よしよし。あー、関節柔らかくしとけばよかったな。自分はもうこれあらかじめ刺しちゃいます。昔は最初から刺してはやんなかったんですけど、ちょっと確認しますね。位置っていうか、刺して場所を。ちょっとダメだな。若干こうやって斜めっちゃうと、標本にした時に出来具合が変になっちゃうので、微調整ですね。ちょっと失敗しそうだな、今回。あー、
中過ぎたか。ちょっと真ん中過ぎちゃいましたけど、まあ大丈夫でしょう。まあ自分はそこまですげえこだわったりはしないんで。今回ちょっとノー編集でやるんで、それぞれで好きな場所に飛ばしていただければ大丈夫かな。もうオールで見たいっていう方は別に見てくれて嬉しいですけど、オールで見たら結構な時間になりそうですね。よいしょ。何十分かかるだろうな、これ。すっげえ時間かかりそう。ライブ配信とかにすればよかったな。ライブ配信自分、一回だけやったんですけど、それがちょっとやり方わかんなくて、結局ダメになったんですよ。よいしょ。ほっ。あー。当分やってないから下手っぴーだな。ガバガバじゃないっすか。まあ本当自分は下手なのであんまり参考にしないでください。特にオサは下手です。まあ好きでやってるんでそれまでだけど、自分が小さい頃ってあんまりその転速にこだわらなかったんですよね。うまくやることも確かに重要だけど、その記録として残すことが大切だったと思ったんで、まあ現にそれもそうなんですけど、記録として残すこともすごく大切なことなんですけど、やっぱりその虫をいい状態で残すっていう面ではやっぱりちゃんと転速しなきゃダメだなっていうふうに気づいた時期があったんですね。でまあそれからは結構ちゃんと転速をしてました。はい。あんまり本当に話すことがないんですよね。自分はもともとあんまり喋るのが得意じゃない方なんで、まああんまりその同じ学年の人とかにはバレてないんですけど、学校では。あ、バレてんのかな、わかんないですけど、学校ではなるべく頑張って喋るようにしてます。ちょっと無茶してますね。まあ、別に、そこまで自分に傷は来ないんで、大丈夫ですけど。よっ。早くも終わりそうだな。本当にこだわってないって思われそう。
あ、やばい。ちょっとアングル的に斜めに見えてるんで、すごい下手に見えると思います。まあ実際下手なんですけど。足の長さが足りんな。自分一時グリムノーツやったんですけど、最近もダメになっちゃった端末の方にそのグリムノーツが入っててできてないんですよね。断面もやってるんですけど、なんか断面元てか、ああいう系のなんかゲームって自分好きなんですよね。まあでもああいう系の RPG 系の方が多いですよね。ああいう系の RPG 系ってなんだ。ああいう系の RPG の方が最近多い気がします、自分は。あ、個人のまあ発想なんであんまり当てにはならないですけど。この前そういえばライズネーションさんにお邪魔した時にいろいろ買わせてもらったんですけど、やっぱりね、対応がすごく良かったですね。自分もあんまりその人と話すのが、先ほども言ったようにうまくない方の人間なんで、そういう自分にとっては結構話しやすい人でした。そこで働いてる皆さんも結構雰囲気がすごくいい人たちばっかりで、まあなんていうか、それぞれのお互いへの、なんていうかな、その信頼っていうんですかね、それがすごく伝わってきましたね。ただそのあれですね、その一概に人が言ってるのを信用するよりも自分で言って確かめた方がいい気はしますね。まあこんな自分のようなものが言っても、なんていうか、うまく伝わりにくいと思いますけど、まあ、自分は言ったから自分で言ったから言ったからか自分は その場所に行ったから自分で分かってることなんで、はい。針が待ち針追加しないとダメです。次ダイソーかどっか行った時に追加しておきます。たまにこういう標本動画もいいかもしれないです。著作権引っかかったら最悪だな、これで。大丈夫かな。はい。ってことで、完成いたしました。ちょっとね、見えにくいかな。はい、こんな感じですね。完成したらまた動画の方で報告させていただきます。この後もね、若干手直しはしますけど、あんまり大差はないと思います。はい、では皆さんもね、標本ぜひ作ってみてください。ではご視聴ありがとうございました。